はい、青春ひみつげちあーばです。今回はこちらの棚の方をねちょっとね DIY しながら壁の方にねうまくねコレクションの方をディスプレイするといったような動画の方をね撮影していこうかなと思います。こちらね以前ねこの他にもう2つですね壁掛け棚の方をセットでオークションの方でね1000円で購入したんですけれども、そちらの方のね残りのこちらね3台の方をうまくね利用してもうねちょっとね青春ひみつげちかなり手狭になってきています。こんな感じでもうほとんどねもう棚とか大体ねショーケース関係はもう目いっぱいといった感じになってしまっているので、うまくね壁の方をこれからね利用しながら、まあ、天井関係壁関係をちょっとねスペースまだあるのでその辺もね使いながらうまくディスプレイの方をしていこうということで、で前回ね購入した2つのものはこんな感じでね今ディスプレイされています。こちらねドリンクホルダーといった感じで、もともとはね UCC のカップコーヒーの方をね陳列する用の棚だったんですけれども、それをねうまく DIY してこちらのね昔のセブンアップのロゴのねステッカーの方をうまくね自分で作って貼ることによってかなりねレトロ感も出てきて、瓶もねかなり映えた感じでディスプレイできるんじゃないかなと思います。こちらの方をこちらに一つと、よいしょ、こちらの方にもねもう一つあります。こんな感じでね DIY して、まあ、自分なりにねディスプレイに使えるんじゃないかなということで、このね5個をセットで1000円というかなりね破格でね購入することができました。そういったことからも今回はねその中の残りのこちらの3機ですね、残りのこの3機をちょっとね DIY しながらちょっと壁のねちょっとこのスペースが空いてるのでこちらの壁の方にうまくねコレクションの方をディスプレイできたらなと思います。そうすることによってやはりね狭くなってきた中にも若干ねスペースができてきて、まあより一層ね秘密基地としても盛りだくさんな雰囲気になってくるんじゃないかなと思います。それではねちょっとねやっていきたいと思います。もともとね購入したのはねこんな感じで落札したんですけれども、ちょっとねそれと同時に以前のね先ほど見ていただいたドリンクホルダーの2つの動画の方もこんな感じでアップしているので、もしよろしければねそちらの方もご覧ください。で今回第2弾といった感じなんですけれども、まずねこちらのね3機なんですけれども、こちら白いものはもともとねアクエリアスのステッカーの方が貼られていました。このねアクエリアスのステッカーが貼られていた部分にはこちらねペプシコーラと、まあ、ドクターペッパーのステッカーの方を用意したので、そちらの方をねうまく貼りながらねちょっとねこのままでは寂しいのでちょっとねレトロチックなシールの方でね今回はね、前回はちょっと自分でね手切りをして作ったんですけれども、今回ちょっと手抜きというわけではないんですけれども、既製品ですね、特にこちらのねドクターペッパーのステッカーを沖縄で購入したんですけれども、結構サイズ感がね割と合っていたので、今回はこちらのドクターペッパーとペプシのね旧ロゴのもので使っていきたいと思います。でロッテのチョコレートのねこちらのタグの方はこのままでいいのかなと、ちょっと可愛らしいのでこれはねこのまま活かしながら、まあちょっとね DIY しながら壁掛けの方をねやっていきたいと思います。それではねやっていきましょう。それではまずこちらの方にベースの色をね貼っていきたいと思います。ちょっとね白では寂しいので黄色と今回ね青の方をちょっとねベースに貼りながら、その上にこのペプシコーラのステッカーと、まあ、ドクターペッパーのステッカー、こんな感じでまずねどちらもね古いロゴのものを使ってレトロ感をねちょっと演出していきたいと思います。それではねやっていきましょう。はい、こんな感じでまずねベースの方が貼れました。それでね上にねペプシのねこちらのステッカーの方を貼っていきましょう。はい、こんな感じで貼れましたね。結構これだけでもかなり雰囲気変わりますよね。ちょうどねバックの青とこの青もね結構色合いも合っていて、まあいい感じに来てるんじゃないかなと思います。で次はこちらドクターペッパーの方なんですけれども、結構ちょっと迷ったんですよね、これ黄色を入れるかどうか、まあ、白だけでもね結構十分、これ白だけでもいいのかな、かなりサイズ感がねぴったりといった感じでこちらね沖縄で買ったんですけれども、こういう時のためにやっぱねステッカーなんかも日頃ね可愛いものがあればね購入しておくと、いざって時にねこうやってね使える時があるのでね、結構ステッカーなんかも結構古いものはねチェックしながら買うようにしています。それでもまあ目立つというか派手なのが好きなので、この黄色を入れてから、やっぱりそうですね、黄色のベースを入れてからドクターペッパーの、ね、ステッカーのを貼っていきたいと思います。はい、こんな感じで、ね、ベースの、ね、黄色が貼れました。それでは、ね、ドクターペッパーの方も貼っていきましょう。ドクターペッパーの方も貼れました。結構いいんじゃないですかね。はい、こんな感じでステッカーの方が貼り終わりました。ドクターペッパーの方は赤系で、ペプシの方は青系といった感じで、結構ね色合いの方もねバランスよくね配置できるんじゃないかなと思います。
はい、それではね、あらかじめね、こちらの木の板の方にこちらヒートンの方をね取り付けて引っ掛けるような感じでね、ちょっと加工した板の方を実際ね、この辺ですね、この辺にね取り付けて引っ掛けるような感じのねディスプレイの方にしていこうと思うので、取り付けていきたいと思います。はい、こんな感じでしっかりつきました。はい、ディスプレイとしてはねこんな感じになりますね。それではね、実際ねちょっと物の方をね入れていってみましょう。はい、それではね、まずはねディスプレイの方をしていきましょう。まずはこちらライリーのプラモデルとガンキャノンのプラモデルを入れました。で、次に入れるのがね、こちらね、やっぱガンキャノンの隣にはね旧ガンプラですね。こちらの方はバンザイマークのガンダムのねプラモデルの方と、あとね同様にこちらマジンガー Z ですね。マジンガー Z も旧バンザイマークのマジンガー Z で、ね、統一感を持たせながら下の2段はねプラモデル系で進めたいと思います。あとね、ちょっと厚みの関係で裏にねちょっとねドラゴンボールの漫画本の方もねちょっとね入れた方が厚みとしてねちょうどぴったりなので、ちょっと漫画本の方も裏の方に入れていきます。ではやっていきましょう。はい、こんな感じですね。まずはね下の段はプラモデルといった感じですね。で、中段2段はねこちらねプラモ教習郎のねこちらの単行本の方をねちょっとね置いていこうかなと思います。プラモ教習郎は全巻揃っていないので、こちらもドラゴンボールを裏に入れながら、まあ、単行本はねそんなたくさん持ってないんですけれども、唯一持っているのはねこの辺のドラゴンボールと、まあ、プラモ教習郎とガンダムといった感じで、ちょうどねこう単行本サイズもねサイズ感いいんですよね。なのでちょっと後ろの方にはねドラゴンボールを入れながら、表面にはねプラモ教習郎ですね。プラモ教習郎もやはりね一巻のねこちらのねパッケージといいますか表紙の方と、あと4巻ですね、やはりこのねパーフェクトガンダム、こちら非常に好きなので4巻の表紙の方もね表に出しておきたいと思います。で、一番上の2段はこちらのガンダムのね上下巻といった感じで、これもね紹介している動画あるんですけども、結構ねなんともふざけた感じの内容になっているんですけれども、この2巻でねこう一連戦争を描いているというね結構珍しい単行本なんですけれども、こちら2巻だけなので裏の方にねプラモ教習郎の方を入れながら、まあ、こちらの方をね面出ししておきたいと思います。はい、こんな感じです。2段はこんな感じでね、まあ単行本関係とプラモデル関係のサイズ感がねちょうど良かったかなといった感じで、まあこうやってね壁を使いながらディスプレイの方ができました。で、中央部のねこちらのねロッテのチョコレートなんですけれども、今日形状は形状なんで意外と飾りにくいかなということで、まずはねこちら消しゴムですね。この中にね怪獣消しゴムとねウルトラマンが入ってる、これ昔お土産屋さんで売ってたよね、こういったものをねちょっとね一番上にはちょうどこれもねサイズ感結構しっかり入るんですよね。はい、こんな感じで消しゴム関係が入ります。で、似たジャンルということで、こちらもねこちらザブングルの方と、こちらなんだこれバクシンガーですね、バクシンガーの方を同じね消しゴムが中にいっぱい入っています。その辺をこちら斜めにねこんな感じで入れておきたいと思います。で、2段目はこちらファミコンのカセットですね、ゼビウスですね、ゼビウスの方と、まあ、あととりあえずはこちらエヴァンゲリオンスナックですかね、スナックの空箱なんですけども、空箱を入れたりと、まあ、結構ねこう入れるものによってね雰囲気変わるんですけれども、で、一番下の方にはねこちらグレンダイザーのポケットティッシュの方とエヴァンゲリオンスナックのねパッケージ違いの方も入れておきたいと思います。で、最後はこちらライスクリスプのねこちらねケロックのキャラクターのこちら3兄弟の方のね、で、どうでしょうかね、ディスプレイしてみました。ちょっとね近くで見てみましょう。はい、どうでしょうかね、こんな感じで壁掛けというような状態でディスプレイすることができました。やはりねまだねちょっとこの辺のバックなんかもね木目が見えているので、この辺もね後ろの方に何かね貼り物なんかをしながらもっとごちゃごちゃしたいなというところと、このね木の部分にもねなんかもう少しね飾ることができるのかなといった感じで、一応ね壁掛けとしましては今回ねディスプレイ用にね5台のねこのね壁掛け用の棚をね1000円で購入したんですけれども、そちらの方が一応完成といった感じですね。どちらもね、まあ、うまくね壁を利用することによって、やはりね収納スペースがかなり手詰めになってきていた青春秘密基地内なんですけれども、壁をうまく利用することによってね一石二鳥といった感じで、壁の方もまあコレクター色強い部屋にね一段となっていきますし、コレクションするね
ショーケースの中の方もスペースが空いてくるということですね。そういったことをね考えながら、やはり今後もディスプレイしていきたいかなと思います。なので今回ねこちらの方は壁掛けのこちらですね。やはりねこの壁にこう立体的にこう出てくるのもね、ただの平らな壁にねポスター貼るのもいいんですけれども、やはりね立体的に出てくると、やはりね一段と個人的にですけどね、個人的にこうごちゃごちゃした感じが好きなので、一段とごちゃごちゃしてきたのかなといった感じになりましたね。かなりもう手狭ですよね。前回作ったのもまあかなりいい感じでね、ディスプレイとしてはねこう予想通りと言いますか、まあもちろんねこちらが一番メインで、こちらの2つが欲しくて、多分こういった感じでドリンクホルダーになるんじゃないかなといったところで、まずはね購入したんですけれども、当然ねセットでね他にも2つねついてきたということもあるんですけれども、その辺もねうまくね利用してあげないと、やはりねこうもったいないですし、せっかくのね昭和懐かしい感じの棚なので、うまく今回もねディスプレイできたんじゃないかなと思います。また入れるものはねもう少しね今後もね考えていきたいかなと、まあ、この両サイドのね漫画本とこちらのねプラモデルに関してはしっくりきてるんですけれども、この真ん中のねこの辺をもう少しうまくねディスプレイできたらなといった感じで、まあ、例えばねこういったねスマーフ君とかね、スマーフ君とかこういうところにちょっと引っ掛けてあげても可愛いですよね。こうやってやるだけでも、これこっちかな、こんな感じにかけてあげるのもありなんじゃないかなと思います。そういったことも考えながらね、当然ねこういったところにももちろんいろんなものを引っ掛けられるようになるので、もちろんこの辺をもっとねごちゃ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 とねかけたり引っ掛けたりしながら、まあ、ディスプレイの方を楽しんでいきたいかなと思います。はい、といった感じで今回はねこちらのね壁をうまく利用してねディスプレイの方をしてみるといった感じの企画だったんですけれども、やはりねコレクションされている方でねいろいろディスプレイにも悩まれたりとか、かなりそのディスプレイの仕方で雰囲気もねかなり変わってくるので、うまくねアイテムを工夫しながらこういったものをねやはり買い足しながらね、自分のねコレクション部屋の方をねリフォームするといいますか、うまく DIY しながらねディスプレイするスペースとか、まあ、飾るものまた物を見ながらね、そういった棚を購入しながらディスプレイしていくというのもね大切になってくるんじゃないかなと思います。また今後もね青春秘密基地内ね、もちろんね手狭にはなってきているんですけど、まだまだねいろんなものをねこうギチギチと入れていきたいと思っているので、今後もねこういったディスプレイ動画も上げていこうかと思うので、ぜひねチャンネル登録の方もよろしくお願いします。今回もご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録高評価ボタンよろしくお願いします。またおすすめ動画も貼っていますので、そちらもチェックしてみてください。